こんにちは、大変ご無沙汰しています、マウイ島から恵子です。今日は日本では夏至ということで、夏至の日ということで、もうあれですよね、皆さんご存知のように、お日様が日中の時間が一番長くなる日ということですね。で、ということでいろんな意味でですね、地球だとか大地だとかお日様、太陽ですよね。太陽や空、いろんな生きとし生きてるもの、目に見えるもの見えないもの、全てのものに、感謝を、捧げる日でもあるかなと、思いまして、私からは、マハロ、の折を、演唱させていただきたいと思います。そしてね、これからますます皆さんお一人一人が、世界中の皆さん、皆さんのお花を咲かせて幸せにこれから過ごしていきますようにとお祈りを込めて、マハラ折伝えさせていただきます。それではMulai kama kaloala Uai ke alohala Kukai ia kahaloala Pavehi maina le hua Mai ka ho'oku ia kahalawaila Mahalo e na akua Mahalo e na kupunala ea Mahalo me ke alohala Mahalo me ke alohala Mahalo ということで、皆さん、素敵な一日をお過ごしください。アフイホー